回のタイトルは、リップル社 CEO、SEC は規制の明確性の欠如を武器化、悪意を持って行動している、です。ぜひ、最後までお付き合いください。リップルの最高経営責任者であるブラッド・ガーリングハウス氏は今週、同社と規制当局との現在進行中の法廷闘争で、待望の文書が公開されたことを受けて、米国証券取引委員会、SEC を非難しました。この文書は、元 SEC 職員のウィリアム・ヒンマン氏が2018年に行った講演で、ビットコインとイーサリアムの両方は証券ではないと、公式な立場で述べたことに関する SEC 内部の審議に関わるものです。その公開をめぐって何年も法的な争いが続いた後、講演に関連する SEC 職員間のそれらの内部電子メールが先日公開され、ヒンマン氏が彼の講演に矛盾や混乱が含まれているという、SEC 同僚からの警告を無視した可能性を示しています。ガーリングハウス氏はヒンマン氏を批判し、 SEC は講演以来数年間規制が明確でないことを武器にしてきたと主張しました。 SEC が自分が言おうとしていたこと、そもそもこの偽のテストをまとめた方法について多くの反発を受けたとき、とにかく前進することを決め、業界全体を混乱に陥れたことは絶対に許せないことです。 SEC は自分たちの部門長が意図的にこの件に関して混乱を引き起こしたにもかかわらず、クリス・ラーセンと私個人を未登録証券販売の疑いで訴えるとは、この嘆かわしい、政治的動機に基づく過剰行為を表現する丁寧な言葉は一つも見当たりません。ガーリングハウス氏はまた、SEC が登録のために暗号通貨取引所に規制当局との対話を呼びかけた際、SEC は誠意を持って行動していなかった可能性が高いとも述べています。このスピーチが行われて以来、 SEC が強制措置を通じて規制の明確性の欠如を本質的に武器にしてきた深さを見れば、ただ来て登録すればいいという彼らの主張に対して、悪意以外の何者でもないとハッタリをかませるのは当然のことです。最後までご視聴くださり誠にありがとうございます。当チャンネルでは仮想通貨に関するニュースをお届けしております。よろしければチャンネル登録、高評価をお願いいたします。